はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回は、第3のビール。クリア朝日の、秋の宴です。アルコール度数 6%。あ、ちょっと高い、ね麦の旨味と華やかな香り。重ね焙煎麦芽一部使用。原材料が、発泡酒かっこ麦芽とホップと大麦とコーンとスターチ。と、スピリッツ加工大麦です。あ、ちょっと茶色い。色がちょっと茶色いぞ。琥珀色。琥珀色です。まあ、ようやく秋なんですが、もう9月、ね、もう終わり頃ですが。まぁ、ちょっとまだちょっと暑いかなと。今日はちょっと暑かったね。それは完璧。まだ普通に29度とか、あるもんね。うん。うん。あ、美味しい。さっぱりしていて、なおかつ、なんだろう、風味が、焙煎の風味が。ある。うん。これは美味しいですね。うん。うん、さっぱりしてる。さっぱりしてるのに、焙煎風味。うん。キレがいい。うん。これは美味しいですね。普通に美味しいです。クリア朝日と。クリア朝日もあれだよね。美味しくなったよね。クリア朝日。クリア朝日。うん。第3のビールでは、クリア朝日は、あれですよね。さっぱりしている。うん。さっぱりしている。感じはある。うん。やっぱりしていて、なおかつ、麦の香りもしっかりするんで。あれ。秋のあれがないな。うん。十分美味しいでしょ。クリア朝日はね、結構個人的には万人受けすると思うね。コクは確かにないんだけど、さっぱりとした、爽快な、風味というか、さっぱりとした口当たりに、あれですね。があるのに、さっぱりしていて、なおかつ、麦の、風味っていうのもしっかりするんで、なんていうか、食事と合わせるのには、いいです。うん。最近あれなんだよな。なんか知らないけど、ビールを飲むと、なんか、吐き気がするというか、あれですね。何なのかわかんないんだけど。ちょっと、一本でもうなんか、腹がいっぱいになるというか、何なんだろうな。あんまりあれなの。食後とかに飲むと、ビールは、
あんまり俺ビールと何か一緒に食うのってあんまやんないんです。ビールって結構泡で、なんか、腹が膨れるんですよね。なんで、なんか、腹が膨れるから、なんか、唐揚げとか食いながらやるのもいいんだけど、まあ、個人的にはあれですよね。まあ、まあ、唐揚げとか食いながらもうまいんだけどな。まあ、確かに。ただもう飯を食わないで、もう肉だけ食って、みたいな。で、ビールを飲む。ね。こちらが秋の宴が、期間限定。二度焙煎した、重ね焙煎麦芽を使用。爽快な味はそのままに。麦の旨味や香ばしい香りに加えて、ホップ由来の華やかな香りを実現。と書いてあります。うん。まあ、個人的にはあれですよ。肉。肉系。ご飯より、もうつまみで、唐揚げとか、ソーセージとか、ね、ああいった類のやつを。パクッと、食いつつ、やりたいですね。あ、九州限定なんてあんの？九州限定のクリア朝日があるみたい。九州うまかじ込み。だって。まあ、あれだよね。もつ焼きとかさ、もつとか食べながらね。もつとか食いながらやるっつうのが一番いいんだけどな。もつとか。最近で言うとソーセージ、ウインナーソーセージが今ハマってまして。食パンを、毎食ね、朝飯に食パン2枚。まあ、食パンこうあるじゃないですか。で、そこにソーセージを、茹でたやつ。茹でたソーセージをポンポンって2個置いて、で、ケチャップとマスタードを入れて、で、こう挟んで、この状態でこう折り曲げるんですよ。食パンをね、半分に。半分に食パンをこうなってんのが、こうパキって折り曲げて、こうやって、ホットドッグ的な感じで。食べるのが非常に美味しい。ホットドッグうまいっすね。ホットドッグだとやっぱり一番うまいのは、ドトールコーヒーにある、ドトールショップ、ドトールコーヒーの、なんだっけ、ホットドッグじゃないけど、ジャーマンドッグか。ジャーマンドッグっていうのが売ってるんですよ。食パン。まあ、パンが、あれなんですよ。パンの部分が、フランスパンで、で、ソーセージが乗っかってて、で、あと多分マスタードも乗ってるやつなんですけど、これがうまい。半端なくうまい。一度食うとね、本当にうまいよ。パリパリっつってね、フランスパンがパリパリっつってね、中はしっとり。中はしっとりの、外パリパリで、すごいぞ。恐ろしい、あれは。発明品、発明品っていうか、普通ホットドッグって、普通のさ、パン、まあ、コッペパン的なやつじゃないですか。柔らかい。あれをね、フランスパンにして、
してるっていうのはすごい。うん。あれはね、マジフランスパンと相性抜群っすね。フランスパンと相性抜群。あのパリパリっともちっとした、中はもちっと、外パリパリのさ、あれはすごいよ。うん。だってさ、マクドナルドのハンバーガーとかさ、あれさ、すぐ食べてもさ、だいたい中へなへなじゃん。しなしなになってるっていうか、湿気でさ、あの蒸気でさ、あのパンがこう包んである袋をこう開封すると、もうしなしなになってるんですよ。あの、水蒸気とかで。あの、湿度っていうか、あのね、うん、水蒸気だな。もうしなしなになってるの、あれが嫌なんですよ。もったいないよね。でも本当にあの、ドトールコーヒーの、あの、ジャーマンドッグってやつは、本当にパリパリ。すごい。ものすごい、パンがもううまい。ね、ソーセージに合う。あれは、確か値段が220円ぐらいなんですよ。超うまいから。あれは本当に。やっぱりほら、モスバーガーとかもやっぱパンとかは割と、あの、しなしなじゃないじゃないですか。マクドナルドぐらいだよね。あの、しなしなになってるの。しなしなのあのさ、もう、パンが水吸っちゃってさ、しなしなになってるというかさ、もうむしろ水滴がついてるっていう、パターンのやつね。あれさえなんとかなればな。特にあの、顕著なのがあの、ビッグマックとかの、ビッグマックとかのこういう箱型のさ、ねえ、のに入ってるじゃないですか。あれだともう確実にびっちゃびちゃのあの、べっちゃんべっちゃになってて、しなしなの。な。もうあの、テイクアウトすると確実にしなしなになってるのは明白なんだけど、普通に店内で食べても、もう大体、へなへななんですよ。あれなんとかならねえの。今のこの技術でなんとかならねえのかよって。もうちょっとあれ考えた方がいいと思うぞ。普通に。提供の仕方だよね。もう、紙に包まないでさ。うん。だから、ジャーマンドッグってやつはもう、紙はもう、確か包まれてたかもしれないけど、ほとんど、もう、まんま来るから、もうまんまで。下に、下にシートみたいなの置いてあって、そこにポンって、多分そうなんですよ。だから、それ、包まないから、ねえ、パリパリのまんまなんですよね。だから、あれは本当に、真似した方がいいと思います。マクドナルドね。まあ、俺も昔マクドナルドでバイトしてたけど、夜11時から朝6時までの深夜バイト、やってたけど、たまにね、来るんだよ。いきなり、ハンバーガー50個とか言い出すやつ。はぁって。事前にさ、電話とかしてくれてたら、まあ、わかるんですよ。もう、いきなりさ、来てさ、ハンバーガー50個って。はぁと思った。いきなりさ、裏のさ、その、厨房のあたりにさ、上の方にちょっと伝言掲示板みたいなのは、確かパソコンの画面みたいなのがあるんだけど、そこでいきなりパッって出るのが50個って。数量50ってハンバーガー50とバーンって出るの。はーって感じ。何考えてんのこのクソ親父って。本当にあるんだよ。まあ、大体マナーをわきまえてない、クソ、親父なんだけど、大体60ぐらいの
親父なんだよ。あれなんで、あれなんか知らんけど、多分、その部活とかのあれなんだよ。コーチかなんか。部活のコーチかなんかで、夜あたりに、来るんですよ。で、その、何人か、部員を連れてね。勘弁してくれって、お前。いきなり50個とかさ。もうさ、前々さ、言ってくれりゃさ、もう、ババババババって作ってさ、ね、ストックしとくんですよ。それなのに、お前、それもできねえで。でさ、深夜だから大体俺一人ぐらいしかいないんですよ。裏方。マジでみたいな。本当にふざけてるよね。まあ、でも、俺が一番関係ないけど、その、ハンバーガーショップで、一番まずかったのはサブウェイ。サブウェイってあるじゃん。なんかさ、レタスとかさ、バーって入ってるやつ。確か俺が頼んだのはアボカドなんとかかんとかってやつで、アボカドが入ってるんだけど、もうあれダメだね。あれで普通に600円とかすんのよ。ね。で、実際食べてみると全然ボリュームがないのよね。もうなんか、野菜がそんなに入ってるわけでもなかったって。あれはもう二度と行かないね、サブウェイは。なんであれ流行ってんのかよくわかんないけど。あれだったら普通にハンバーガーさ、5個ぐらい買った方がいいよね、絶対。ハンバーガーじゃなくてチキンクリスプ。100円マックのチキンクリスプをあれを、5個ぐらい買って食った方がいいよ。確実に。うん。まあ、チキンクリスプはコスパいいよね。あれ100円でね。ハンバーガーよかは好きなんですよ。うん。うん。まあ、うん。まあそうですね。ハンバーガーよかはなんか、好きなんですけど、ただやっぱハンバーガーのピクルスが食いたいときあるんですよね。で、こう注文のときにピクルス多めでくださいって言うと、ピクルス2枚2切れついてくるんですよね。普通1切れなんですけど、2切れ。ついてくるんで、ピクルス好きなんで。てか、ハンバーガーのピクルスがうまいんだよな。ハンバーガーの中に入ってるピクルスがいい、パンチをくるのよ、パンチが。いい、味出してんのよね。マジで。はい、ということで、3344です。ご視聴ありがとうございました。